緑は青りんご味、黄色がパイナップル味、紫はぶどう味で、オレンジはみかん味、そしてニコの大好きなピンクは桃味ニコ。ゼリービーンズって一箱でいろんな味が楽しめるから好きなのよね。わかってるわよ。魔法の呪文も食べながらちゃんと考えているわよ。ニッコニッコにお菓子になれとかじゃダメなの？いつも通りってそれしかできないみたいに言わないでよね。魔法の呪文、魔法の呪文、ゼリービーンズ、魔法の呪文。おお、これよ、これだわ。ゼリービーンズを食べたら変身しちゃうの。緑ならカエル、黄色ならヒヨコ、ピンクは猫。どう？面白いでしょ。魔法の呪文ではない？確かに。もうこうなればニッコニッコニー。この魔法のゼリービーンズであなたを変身させちゃうニコ。これでいきましょう。なんか文句ある？